ーズライブボリューム2、スカイニックスプレゼンツ、アット TGS2020 オンラインスペシャル。はい、皆さんこんにちは。本日司会進行を務めます、椿彩奈です。よろしくお願いします。お願いします。ですね、スカイニックスのオンライン TGS に出張いたしまして、ライバルズライブボリューム2をお届けしてまいります。本日の番組は感染症対策を行い、ソーシャルディスタンスを保ちながら収録を行っております。また今回はですね、生放送ではございません、残念ながら皆さんのコメントを見ることはできないんですが、新しい情報ですね、ギュギュッと濃縮してお届けしますので、ぜひ最後まで楽しんでてください。さあ、ちょっとね、説明長くなっちゃいましたけど、本日はですね、上チームから二木さんと富田さんも加わっていただきたいと思います。改めてお願いします。はい、プロデューサーの二木です。本日もどうぞよろしくお願いします。お願いします。すいません、今日は生放送じゃないです。そうなんです。特に理由はないんですけれども、はい、あの収録もやってみたいなと思いまして、今日は収録でお送りします。頑張っていきたいと思います。はい、そしてはい、運営プロデューサーの富田です。よろしくお願いします。ちょっとあの手前でね、収録なんで、もしかしたら後から変わってるとことかであるかもしれませんけれども、おやおや、はい、それはご容赦ください、うん。いっぱい情報届けますんでよろしくお願いします。お願いします。お願いします。はい、ということでね、まあライバルズライブボリューム1がね、この間、ね、放送皆さんにしまして、うん、エースとなって大きく盛り上がっておりますけど、はいはい、どうですかこの。感触といいますか、まあ、もう大成功じゃないですか。ソロアドベンチャーも大好評だし、はいはい、ありがとうございます。新規の方もたくさん来てるし、はい、っていうね、どうですか今のところの手応えありますか、感想。いや本当にありがとうございます。いろいろちょっと延期をさせていただいて、うん、あの時間かかっちゃったんですけども、その分あの皆さんの楽しいっていう声をいただけて、我々一同あの非常にありがたく思っております。うん、はい、ソロアドベンチャーこんなにボリュームあってこんなに楽しいとぶっちゃけ思ってなかった。本当にこんな楽しい、もう毎日やめらんないんですか、ね、もっとちっちゃいおまけだと思ってた。もうちょっとおまけかなと思って、はい、だってもう私、うん、ランクマちょっと放置してますもん、だって、はい、この私が、はい、毎月レジェンドの私が結構放置しちゃうぐらい楽しくて、はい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 、ぜひねランクマの休憩にソロやってもらって、はい、ソロの休憩にランクマ行ってもらえればと、うんうん、そうですね、盛り上がって、だからみんなそれぞれおのおのの自分の考えたソロアドベンチャー攻略デッキを上げてるのも面白い。あ、うん、そうですね、このデッキだと行きやすいですよとか、はいはいはい、このボスにはこれ入れるといいですよ、はいはい、カニとかね、いろいろ、そうカニね、僕らも思いつかなかったような、カニが思いついてなかったかどうか別として、い、うん、思いついてなかったデッキがいろいろ出てきたりとか、そうなんかこう王と早回しデッキとか、うん、なんかいろんなの作ってくれててね、うん、みんな面白い、ソロアドベンチャー、はい、だと私もともとプレミアムカードキラキラカード好きだったから、はいはい、こうもう何こうランクまでグランプリで使えなくなっちゃったカードとかも、はいはい、プレミアムで取ってたりしたカードが、はいはい、活躍してくれるのがすごい嬉しいです。アンルシアとか、アンルシア ね、 アンルシアね、天のコラボのキラキラしたバーとかも活躍してくれたりとか、すごい嬉しいです、はい、いやもうアンルシア大活躍なんで、大活躍。皆さんあれ天のね体験版すると手に入りますからね、うん、スイッチ版で、はい、最高に可愛いし楽しい、ソラドメちゃん皆さんもやってると思いますけどもね、はい、はいはい、ということでね、じゃあちょっと本日のメニューを早速見ていきたいと思いますが、その前に本日もですね、放送を盛り上げるキャンペーンがあるということでご紹介お願いします。はい、じゃあスライドの方お願いします。はい、公式生放送盛り上げ企画ということで、うん、まああのこれボリューム1の時にもあのちょこっとやってたんですけれども、うん、まあ、今回生放送じゃないということで、ちょっとあのツイート数で盛り上げていこうかなと思っておりまして、はいはい、あの番組の感想をですね、ハッシュタグ、ライバルズライブでツイートしていただいて、はい、でこれがあの番組中にですね3000ツイート達成 し、しますと、皆さんにあの全員に報酬をプレゼントしようかなと思っております。うん、はい、で報酬の方はあのライバルズパックチケットというもの3枚になってまして、はい、まあ、3000ツイートの参考なんですけ ど、 なるほど、はい、ライバルズパックチケットというのはまあ、1日最大100枚プレゼントキャンペーンというのを、うんうん、あのエースのリリースの時にやってましたね、はい、やってましたが、まあ、あれで配っていたあの10枚カードが登場する、うん、配出されるあのパックなんですけども、それをまたあの配布しようと思いますので、はい、ぜひこの後出てくるたくさんの情報を
つぶやいていただければなと思います、はい、お願いいたします。生放送じゃないからわかんないですね。確かに今すげえツイート来てんのとかが僕ら反応しようがないんですけど、もう僕自分で多分ちょっと100ぐらいやろうかなと思います。自作自演じゃないですか。ちょっとやばいなと思ってこう頑張ります、ね、じゃあ私富田さんも100ずつやる、ね、じゃあ2700ぐらい、そう2700お願いします。多分ね制限かかりますよ、スパム扱いですよ。やばい、そこはねうまいことやって、ね、皆さん協力していただいてね、はいはい、お願いします。ツイートが達成できたかどうかは番組終了後にライバルズエース公式ツイッターでお知らせするということで、うん、はい、ぜひたくさんツイートしてみんなでパックチケットをゲットしたいと思います。皆さんぜひぜひ協力お願いします。ぜひね、あの公式ツイッターの方もフォローの方お願いします。はい、はい、では本日のメニュー紹介いってみましょう。こちらです。はい、1新カード情報、2ソロバトルアドベンチャー情報、3運営からのお知らせ。これ新カード情報ということは診断じゃないということは今回もああいうパターンかなとちょっと想像を、ね、そうですね、時期的にはそうですね、はい、はい、じゃあバトンタッチしたいと思います。お願いします。はい、じゃあ僕の方からいきます、はい、まずはその1位ですけども、こちら、はい、新カード情報。新カードだと、新カードということで、うん、ね、ソロバトルアドベンチャーとは別にコーナーになってますんで、はい、はい、こちら何のカードかと言いますと、次のスライド、はい、新一弾の拡張カードになります。来たー、はい、今回も拡張システム、はい、拡張します、うん、で、こちらがですね、もうこれの放送の来月ですね、2020年10月に配信をします、はい、ちょっと日付はまだ、はいはいはい、公開はしないんですけれども、うん、来月配信されますということで、米印がついてまして、うん、全16種類と、はい、いうことで、まあ、これも前回と一緒なんですけど、一緒ですね、はい、職業2枚ずつ、うん、はい、レジェンドレアのカードとあとはスーパーレアのカードがーー、各職業に1種類ずつ入ると、はい、いうことですね、はい、ということで、新1弾の、拡張カードの方を今日発表していこうかなと思っておりまして、うん、全部ですか。え、全部？え、いやいや、今日はちょこっとだけ今日は少しずつです。今日からね、はい、公開していくんで、公式ツイッターとかでもね、はい、少しずつ出していきましょうね。はい、はい、なので次のスライドお願いします。新一弾拡張カードの、レジェンドレアカードを公開します。なんだろう。はい、ということでですね、今日は、動画を用意した、動画を持ってきております。はい。うん、はい、なので動画をご覧いただいて、そしてカードの紹介というふうに順序でいこうと思うんですけれども、まあじゃあもう早速いきましょうか。はい、はい、じゃあそれでは1枚目お願いします。もしかして私の力が必要な感じ。イエーイ、お待たせ。それ。ほい。あとは頑張って。英雄たちの対戦。なになに？パーティーでもやってんの？はい、ということで、はい、新一弾拡張カード、最初の1枚ですね。は、妖精サンディ。サンディ帰ってきた。帰ってきました。かわいいネイルしてる、はい、あ、そうですね、イラストもすごいかわいく仕上がってます。ただしサンディどうして盗賊になってしまったいいじゃないですか、共通から盗賊に。いい、ね、エマの時も思ったけどね、この女の子たちどうして盗賊に行ってしまったっていうのがありましたけどね、かわいい、ちょっとね、女子系は皆さん盗賊、ね、ちょっとギャル系女子みんな盗賊に集まる、はい、ということで、はい、効果の方はステルスを持っていて、はい、手札から捨てた時にこのカードを、場に出す、まあ、普通に場に出してもいいですし、うん、捨てても場に出てくる。そうですね、はい、でこれはまたディスカード系のね、盗賊と相性良さそう、はい、はい、で死亡時にランダムな味方のダンジョンの耐久値を上げると、はい、そしてですね、それのダンジョンが踏破された時に、サンディを手札に加えるっていう効果をくっつけます。なんかダンジョンに死亡時効果がつくみたいな感じですかね。あ、なんで踏破を早めてくれつつ、踏破したら帰ってくる。そうですね、まあ、はい、どういうイメージで言うと、つまり前回サンディって敵に攻撃されて倒されちゃうと逃げていって、うん、
って、はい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 、手札戻ってくる、ただいまっつって、はい、だったんですけど、今回はあの男女の中に隠れると、どういうことなの男女の中に隠れて、あ、はい、でその男女に踏破されるとまた戻ってくるみたいな、なるほど、そんなフレーバーかな。そのアイディア考えましたね考えましたね、かな、うん、まあ、というようなイメージなのかなと思いますが、はいはい、こちらのカードがまずは1枚目になっております。はい、はい、ということで早速じゃあ次2枚目いきましょうかね、うん、2枚目、はい、はい、じゃあ次お願いします。この者に天の加護、痩せても枯れてもこのパパス、老いされては死ぬものか。今こそ奮い立つ時、しけ出しいたそう。英雄たちの凱旋、戦いはこれからだぞ。はい、ということで、うん、2枚目はですね、高潔な王パパスと、パパス、はい、いうことで、パパスがまた再登場いたします。ね、そしてですね、職業がですね、はい、前は戦士でしたけど、どうして戦士裏切ったんだパパス、しかもまた商人だって、お金なのかパパス、ちょっと王族はね、ちょっと商人に行きがち、お金持ちだから、最近王族商人に買収されすぎ説ありますよお金持ってますから王族は、どういうこと、そうですね、はい、まあ、声の方はまた源田さんに、はい、演じていただいてまして、効果の方なんですけれども、まず味方リーダーが敵ユニットを攻撃した後に、同じユニットに対して追撃してくれると、はい、追撃をしてくれます。そんなイメージですね、はい、でさらに、回復もしてくれると味方リーダー、はい、なんか原作でも序盤はね2回攻撃でバシバシ叩いて、うんうん、戦い終わったらホイミンしてくれて回復してくれる、はいはい、で、さらにこれ召喚時に、このターン中だけ味方リーダーに攻撃力を追加すると、うん、高潔な王ケダモンですねいやいやいや、まあね、商人のカードですからね、うんうん、で商人リーダーが武器持ってなくても、はい、1回はリーダーは殴りに行ける、うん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 、今武器持ってれば2ターン目以降も効果が一緒に出てくれるかもしれないと、うん、へー、なんかレックスとか英雄だったら相性良さそうな感じですよね、はい、うんうんうん、そうですね、うん、レックスはネズミ、う、頭がレックスレックスとかね、頭が、まあ効果自体もなんかね、レックスにね、孫にちょっと似てるとか、あ、確かにちょっとその家族デッキもちょっと熱いですね、はいはいはい、うん、なのでそんなカードですね、なんか新しい商人のデッキタイプできると面白いですね、うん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 、はい、楽しみですね、はい、はい、ということでこれが2枚目の新しいカードになります、はい、うん、はい、じゃあ次3枚目なんですけれども、まだ行く、はい、お、まだ見せる、やだ、もう一枚いきます、はい、で今日はこれ次の3枚目で、最後ではあるんですが、今回新しくボイスを演じていただいたカードになりますので、そちらもぜひご注目ください、はい、はい、それでは動画の方お願いします。あなたに選ばせてあげましょう。私がお仕置きしてあげましょう。さあ、いらっしゃい。苦しむ姿を見るのは実に愉快ですね。英雄たちの凱旋、楽しくなってきましたね。はい、ということで、はい、3枚目のカードは、邪教の使徒ゲマ。ゲマ、はい、ということで、新しく声がつきました。はい、声の方は中尾流星さんに素晴らしい、はい、演じていただいております。まあ、イメージぴったりかなと。こういうキャラ、大体中尾さん。はい、なんですけれども、このカードは、今回は職業は、魔法使い、魔法使いだ、まあ、確かにね、うん、メラゾーマとか打ってますよね、はいはい、効果の方もちょっと面白くてですね、
召喚時、次の相手のターン開始時に相手は受ける効果を選ぶと。エグチキとか竜王みたいに次のターンにどっちを選びますかっていうのを相手に選ばせます。珍しい、はいはい、でその選ぶ効果が、味方リーダーにダメージを与える、プラス さらに、テンションも下げる、下げる、味方リーダーってことはつまりその選んだ側、選んだ側ですね、はい、自分のだ自分に対してダメージとテンションマイナスっていうのを、まあ、受ける か、はい、もしくは攻撃力が一番高い、ユニットを死亡させるということで、はい、まあ、自分が犠牲になるか、盤面が一体犠牲になるか、犠牲になるかということでね。面白い、これどうなるの、はい、まあ、だからユニットが全然いなかったら、はい、ほぼ上だ、そうですね、下の効果は、はい、デメリットがないので、はい、いいですが、いやでも今ね、はい、ロンダルキアとかでテンションいっぱい上げるデッキとかやってるから、はいはいはい、そこら辺には刺さりそうな、そうですね、うん、テンションなくなっちゃうと困りますね、うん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 、そうですね、ネッククールとか多いですもんね、はい、今ね、うん、はい、なので自分で選ぶということで結構いやらしい、いやらしい、さすがゲンマというさすがゲンマ、はい、感じになってます。で系統も一応ついてる、ゾンビ系、あ、そうです、ゾンビ系ですね、はい、ゾンビ系です、はい、はい、ということで、新一弾のレジェンドレアカード拡張、はい、拡張カード、はいはい、を公開させていただきました、はい、うーん、どれも面白そうですね、はい、はい、またね、新しいデッキがたくさん生まれてくるのかなと思うんですけれども、うんうん、この他の10月の、はい、あ、そうですね、これ10月に出る拡張になりますが、はい、ですね、この他のカードに関してはまた公式ツイッターの、はい、そうですね、ツイッターで徐々に、はい、徐々に公開していこうかなと思っておりまして、はい、さらにですね、先にちょっと言っておくと、また、勇者杯、はい、次予選がありますけれども、うん、そちらの予選の、番組、大会の番組ですね、そちらが終わった後にまた、そのタイミングでも情報を公開しようと思いますので、徐々に、はい、ぜひ今日からちょっと出していきますので、どうぞよろしくお願いします、はい、ご注目ください。はい、ということで、うん、最初のその1の新カード情報ですね、はい、はい、以上です、以上です、はい、はい、お楽しみでございます、はい、うん、じゃあ続いてが、はい、ね、ソロバトルアドベンチャー最新情報、もう追加してくれるんですか、はい、これが放送されているときは、はい、そうですね、今日我々がこれ収録しているのはまさにちょっとエスタークがアイスタークの近辺ですね、はい、だいぶ実はだいぶ前、はい、まあ、ちょっと今のはカットされているか分かりませんが、はい、皆さん、はい、エスターク倒してね、はい、そろそろ次の強敵がまだかな、まだかなってなってる頃かな、はい、うん、なんで来ますよということで、うん、次こちらお願いします。あ、そうだった、はい、忘れてませんかっていう、そう、うん、そうだ、ちょっと今のところ皆さん何ツイートぐらいしていただきましたけどね、はい、番組の途中からご覧になられた方もいらっしゃるかもしれないので、はい、うん、まあ、改めて言いますと、今日番組中にですね、ハッシュタグライバルズライブで、たくさんツイートしていただいて、それが3000ツイート番組中に行くと、皆さんにライバルズパックチケット、まあ、10枚カードがもらえるパックチケットを3枚、全員プレゼントしようと思いますので、うん、はい、ぜひたくさんつぶやいてください、お願いします、お願いします。結構唐突に 、はい、ねじ込んできましたね、はい、完全に忘れてましたね、このスライドのことね、ねえねえ、いや、うん、見てる方もちょっと忘れるかなと思って、そうですね、はい、大事大事、ちょっと欲しいからね、もう一回ツイートしてねっていう、はい、そう、お願いしますね、ゲマとね、うん、3枚をツイートしてください、1人3ツイートお願いします、ね、うん、お願いします、はい、でもソロアドベンチャー気になりますよ、ちょっと、はいはい、あ、そうですね、はい、ということでまずは次のスライドお願いします、はい、ですね、ボス試練の間に、はい、試練の間に、ね、はい、新たな強敵が登場ということで、はい、まあ、やっぱり挑む相手をまずね出そうと、発表しようと思います、うん、はい、新ボスがこちらです、お、はい、指導になります、いや、いいな、かっこいいな、はい、これ今試練の間の仕様というか、はい、ボスを倒すとイラスト違いのカードが、ドラゴンとかエスタークですね、はい、うん、はい、イラスト違いカードが
はい、レベル5とかな、はい、突破するともらえると、あ、もらえる、はい、交換所に並ぶやつでしたけど、指導ももちろんある。そうですね、このイラストの指導が目に入ります。指導結構優遇されてますよね。ビルダーズコラボでも指導もらえプレミアムもらえましたしね、はい、今回の指導は新しい方の、あ、はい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 、指導です、はい、7段ベホマ使う方ですね、はい、そうですね、うん、はい、になります。で、なので、まあ、このボスどんな、ね、テンションスキル持ってるのかとかまたぜひ挑戦していただいて確認、はい、してもらえればと、もうすぐ出てくるね、はい、もうすぐ出てきますよね、はい、思うんですけれども、なのでちょっとボスが出てきましたので、それに対して、ね、武器が必要だなと、いうことで戦うためのカードが必要だろうということで、ラーミアではめられたりしないですか、大丈夫ですか。大丈夫です。ラーミアは塞がれているはずですね。今回はラーミアではクリアできない、あ、なるほど、感じになって、はい、お、専用カード、はい、はい、もちろん、はい、なのでソロバトルアドベンチャー専用のカードですね。勇者専用ってことはリーダーの勇者が使えるカードになりますけれども、はい、こちらが追加されます、はい、で今回はまた2枚新しいカードが、はい、入ります。で、まあ、対戦相手というかボスが指導なので、うん、今回はその、ね、ドラクエ2の好き、はい、にちなんだ、ちなんだ、ね、まあ、英雄3人も2でしたけど、ね、うんうんうん、今回は2に絡んでるということで、はい、じゃあ1枚目お願いします。はい、はい、トドロク雷鳴稲妻の剣、かっけー、はい、ついに剣にも2つながってた。そうです、そうです、はい、かっこいい。新しい、もうね、稲妻の剣すでに実装されてますけれども、はい、こちらの、別バージョンが、はい、ソロバトルアドベンチャー用に追加されます、はい、もう別、完全に別バージョンの、そうですね、そうです、そうです、こちら対戦の方には持ち込めない、はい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 、やつですね。かっこいいな、こりゃ2本詰めますね、2種類別の稲妻の剣も積みつつこの剣も詰めます、ね、あ、ダブル稲妻の剣もできます、まあ、できますね、はい。で、効果の方が、はい、まあ、召喚時、つまり装備した時にですね、全ての敵にダメージを与えるということで、うん、まあ、これは2つのついてない剣、もともとの稲妻の剣もそんな感じでしたね、はい、ですね。でさらに、この対戦中に味方リーダーが攻撃した回数分この武器の攻撃力が上昇していく、はい、何ダメージぐらいで殴れるんですかね、実際使うと、はい、まあ、なのでそういう、買った武器になってまして、でさらに、右側にですね、まあ、いきなりもう、最大強化プレミアム版が載っけてるんですけれども、まあ、こんな感じでですね、はい、まあ、ダメージとか耐久値がアップしていたり、うん、あとはコストが下がってたりですね、はい、はい、しますんで、ね、勇者専用カードはね、強化するととても強くなりますし、プレミアム版はもっと強くなるんで、うん、ぜひ皆さん強化して、はい、そうですね、強いボスに挑んでいただければと思います、はい、ね、いや、すごい、ソロアドベンチャーにまで新拡張があるとは、はい、もうどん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 、ね、気合の入り方が、はい、素晴らしすぎる、はい、そして、これがまず1枚です。稲妻の剣もね、2で登場した武器ですが、うん、もう1個、いい、はい、次のカードです、はい、ルビスの守りということで、はい、イラストがいい感じですね、3人がかわいい、はい、おりますけれども、これも特技カードになってまして、効果の方は、味方一体に、反撃ダメージ無効を付与すると、うん、でそれから味方リーダーの攻撃力も、上昇させるというような、うん、カードになってます。ユニットに使って、うん、ユニットで盤面を取りながらリーダーが殴ったり、うん、そう、リーダーにつけてリーダーが反撃ダメージ受けずに盤面を取ったりすることができると、うん、はい、ですね。いや、でもソロアドベンチャーのカードどれも強いからな、ね、どのカード入れるか悩んじゃいますよね、うん、そうですね、うん、そしてさらにですよ、これがプレミアム版になると、はい、なんと対象が全体になると、うん、ということで運用全員で反撃ダメージ無効で、思わず顔が歪んじゃったつんよ、うん、よ殴りに、まあまあそういうね、面白い強化も醍醐味の一つかな、はい、うん、はい、そういうものが入っておりますと。どうですか、椿さんはその、はい、ソロバトルアドベンチャーやっててこう強化したカードでもうめっちゃ普段では使えないようなすごい攻撃力わーってやってますか。いや、私はなんかテン大好きなんで、はい、テンのコラボでやったキラキラの可愛いアンルシアのを強化して5、99とか98とかでしたっけ、ドカーンって殴って、ドカーンってこう、はい、
ゴリランドシアみたいな感じ楽しいって言いながら、うん、あとは冒険者やっぱ好きなんで、はい、今までのこうマスターズデーに行ってしまった子たちをもう一回集結させて、はい、フローラ、旧フローラとか、はいはいはい、あーなるほど、重重とかになって50重とかになってヒャホーイってやりながら、はい、あのレジェンドレアカードを増やして、うんうんうん、あのイザヤール、あーそうそう、イザヤールを2枚バチンバチンってやってみんななんか20-20とかになってヒャホーイってやってます。イザヤール作戦2回出せますから ね、強化するとね。そうプレミアム版だとプレミアム版か、そう、そう2回だけ2回作戦出せる。私イザヤールプレミアム持ってて、そうなんですか、2回持ってて、はい、でしかもあのレジェンド解放してもう1枚普通にイザヤール入れてあの僕もやってます 2人ね、イザヤール2人、はい、イザヤールは強いですね。あとシャールもなんか2267とかになって、うん、めちゃくちゃ強いみたいな。まあね、ソロバトルアドベンチャーの醍醐味ですね、醍醐味ですね、それがね、はい、また楽しい。まあでも相手も強いからはいはいはい、楽しいんですよ。はい、そうですね、あの、うん、なんでこういう強いカードが入るんですけども、指導の方もかなり強いきっとね、ですよね、はい、またレベルがね、あ、そうです、倒せば倒すほど上がっていきますし、うん、まああのねスコアもつくので、はい、ぜひなんか何ポイントいったよっていうのをつぶやいてもらって、倒し方によってはその上の方のレベルを倒すよりも自分に合った適切なところを適切な攻略法で倒した方がスコアが大きくなったりするので、レベルの上を目指すっていう遊び方もあるんですけど、同時にそのなんか誰よりも高いスコアを出すんだっていうような遊び方もぜひ楽しんでもらえる、うん、どっちの楽しみ方もできますよ ね、 そうですね、20倒す、はい、レベル20最高レベル倒すのもすごいことですけどね、はいはい、うん、そうですね。まあラーミア使えないんで今回どうなるかねどうなるんだろう、はい、本当に純粋なデッキ構築力と作戦が求められますよね、はいはい、なのでぜひぜひちょっと挑んでいただければ、はい、挑戦してもらえばと思います、はい、思います。で、はい、こちらいつ来るかというと、いつ来るの、はい、なんともう10月1日、あ、もうすぐ、はい、これだと来週かな、この放送日かな、はい、はい、新カードと、今の試練の魔のボス、うん、指導ですね、これが同時に、登場いたしますので、はい、ぜひ皆さんこちらの方をお楽しみに、はい、お待ちください、はい、うん、はい、いいですね。2だったらドラクエ2もやりながらビルダーズ2とかもやりながらやるとね、さらに楽しめるお話がね、そう、ね、はい、そう、ルビスさんも結構ビルダーズ2だとお茶目な性格だったりとかね、はいはいはい、結構面白いから、はい、うん、ということでソラドベンチャーの情報でございました。はい、そして、うん、そしたら引き続いて、はい、はい、じゃあ上からのお知らせでしょうかね、はい、上からのお知らせになります、はい、はい、まずは一つ目こちらです。はい、3周年人気投票開催と、おお、来た来た、そうか、はい、もう9月下�11ですから、はい、その時期だ、11月にね我々3周年と、そうです、あの、うん、エースありがとうございます、ありがとうございます、はい、おめでとうございます、うん、ありがとうございますはい、エースの方は8月13ですけれども、うん、ライバルズ自体はですね11月2日の方から、ね、はい、配信開始しておりますので、はい、しっかりそこも祝っていこうということで、うん、11月2日が3周年になっています、はいはいはい、そして3周年に関してはいろいろまた企画を、おいおいやっていこうと思うんですけれども、はい、今回はまずは人気投票ということで、うん、例年やってますね、やってます、はい、で皆さんに好きなカードをちょっと投票していただいて、うん、で1位になったカードはまた特別なイラストになって実装されると、はい、うん、そうなんですね。今までは、1年目がホメロス、うん、ホメロスでございました、はいはい、で2年目がビアンカ、ビアンカ花嫁、花嫁版、はい、そうそう、フローラが花嫁版が、ね、追加されてたんで、うん、ビアンカも用意されてるってことでね、でみんなも違って、はい、まあ、あと英雄カードだったっていうのもありますけども、はい、ビアンカだったんですよね、はい、うん、その時ねデボラも実は用意してありますよみたいな話もね、なんかデボラドレスの格好とか、はいはい、もね、なんか企画はしてたか な、 なんか話、ね、用意はしてなかったんですけれども、うん、皆さんの設定があるって言ってたの、はい、ドレスの設定が、はい、あ、設定はありました、うん、そうでした ね、はいはい、ね、ということでこちら詳細はお知らせ告知をするのですが、はいはい、まあ、投票期間の方もそちらで、はい、確認していただいて、はい、いや、投票期間はこちらですって言った方がいいんですね、うんうん、あ、そう、投票期間はこちら、はい、こちらでございます、はい、こちら、はい、何になるんでしょうかね、はい、何でしょうね、ちなみに二木さんだったら何します、ヌボーンですか、何ですか僕ならデボラにします。花嫁がまだデボラだけがね、まあまあまあ、ないからってことですね、この間というかその5月の時のね、うん、企画でも
デボラ行くかなと思ったんですけど、ああはいはい、あの投票した時に、ね、そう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 、ビルド君ですね、うん、はい、なのでデボラ派は結構いるんじゃないですか。タギさんはデボラ、デボラ富田さんはどうですか、はい、僕普通のカードが好きなんで多分レジェじゃないようなやつを選ぶんじゃないですかね、きっと。なんだろう、選ぶようなカードあります？なんだろう、いやでもメラゴースト一生使うと思うんだよな俺メラゴースト確かにアドベンチャーでも大活躍、欲しいな、メラゴースト、メラゴーストね、はい、まあ いろいろいすぎて選べないですね、でもうーん、毎年何人入れてたかな、何かな、メラゴーストとか入れてた気がするな、うん、はい、ということで、はいはい、ぜひ投票してください、ぜひ投票してください、はい、お願いします。はい、そして次のスライドがこちらと、はい、いうことで、先ほども少し触れましたけれども、まあ、次回の放送になりますね、こちらが、はい、あのオンライン予選、オンライン三次予選の方が、はい、10月11日、日曜日14時から放送予定になっております、はい、あの今たった今、開催されている勇者杯二次予選かな、この放送中は二次予選がやってるはず、はい、こちらの、対戦の方を勝ち上がった方々の中から、うん、はい、選ばれし者たちが、はい、あのこの日を戦うということで、まあ、今回あのオンラインでの開催になるんですけれども、うん、はい、あのこちらあの大会の模様を配信しますので、はいはい、ぜひ皆さんご覧ください。普段今までみたいなその出場者の顔とかが映るわけじゃないと思うんですけれども、はい、あの大会のバトルの様子は解説付きでまたお送りできると思いますので、うんうんうん、はいはい、ぜひ見ていただければと思います。久々の言いづらいですか、そうですね、うん、はい、あのソロモードから今回ねエースになってから始めたって方も、うん、あのたくさんいらっしゃると思うんですけれども、うん、まあ、あのこの大会を観戦するというのもかなりライバルズの一つ、そうですね、はい、うん、醍醐味になっておりますので、あのいろいろねちょっとこう右下にカードの解説、はいはいはい、解説ではないか、カードが今何が使われたっていうのがこうピックアップされたりして、あの見やすい放送になってるかなと思うので、うん、まあ、それを見てからまたなんか強いデッキをコピーするのもいいと思いますので、うんうん、ぜひこちらご覧ください、ね、あとはね先日紙機能、うん、リプレイ機能もね、あ、そうです、追加されましたからね、はい、すごい役立ちますね。そうですね、うん、かなり実況解説ついてる放送を見るとね、また戦い方自分で勉強になったりするので、ね、うん、はいはいはい、楽しみでございます、はいはい、そしてですねこの日の放送に、先ほども言ったんですけど大会が終わった後に、またちょっと放送、まあ、情報コーナーの、うん、お時間をいただきまして、そちらで、今日発表を始めた新一段拡張の、うん、追加の続報を、うん、お送りしようと思いますので、はい、あのぜひ大会もそうですし、そちらの情報コーナーの方もぜひご覧ください。はい、はい、お願いいたします。はい、じゃあ皆様お楽しみに、久々なのでね、皆さん一緒に盛り上がっていきたいと思います。はい、ということで二木さん、富田さん、ありがとうございました。はい、では最後にドラゴンクエストオフィシャルグッズのお知らせです。スマイルスライムに新しく和のシリーズが登場いたしました。スライムがおもん柄になったセンスと手ぬぐいです。センスは白むくの竹の組み合わせで涼しげなイメージです。もう片方はスライムが花子もの柄になっていて、こちらもとても可愛らしいセンスと手ぬぐいになっております。センスは税抜き各1500円、手ぬぐいは税抜き各1000円で発売中です。キングスライムのティーポットとスライムのデミタスカップを予約受付中です。ホワイトバージョンはオフィシャルショップ限定のカラーリングとなっています。ティーポットとデミタスカップは12月4日発売予定です。そして最後はドラゴンクエスト立体モンスター図鑑のお知らせです。モンスターの生態展示をしている博物館をテーマにしたコレクションフィギュアが発売されます。はい、こちらね可愛らしいね、いろいろなんていうか展示してるというね、うん、テーマとなっておりますけれども、うんうん、はい、各モンスターの生態からなるさまざまなシチュエーションを立体化いたしました。まるで図鑑から飛び出してきたような可愛いフィギュアの数々となっています。こちらは来月10月27日に発売予定となっています。今日ご紹介した商品はすべてスクエニックス e ストアにて販売予約受付中ですので、ぜひ e ストアのサイトをチェックしてみてください。以上、ドラゴンクエストオフィシャルグッズのご紹介でした。さあ、番組そろそろ残念ながら終了のお時間が近づいてしまいました。今日はですね、短い時間にギュギューとたっぷり情報を、ね、詰めてお届けいたしました。皆さんいかがだったでしょうか。じゃあ今日のね、感想一言ずついただきたいと思います。では富田さん、お願いします。はい、皆さんどうだったでしょうか。これからもね、カードパックもそうですし、ソロバトルアドベンチャーもどっちもどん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 アップデートして、
面白いゲームまだまだ作っていきたいと思ってますので、ご意見どんどんいただければと思いますし、新しい、ね、拡張パックの環境楽しんでいただければと思います。はい、今後ともよろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、それじゃあ二木さんからもお願いします。はい、ということで、本日はあのエースが開始してから初めての、公式番組になりましたけれども、皆さんいかがでした、いかがでしたでしょうか。うん、ですね、あのソロバトルアドベンチャーの方もどんどんね、また指導が出てきて、うん、新しい角も出て盛り上がっていくと思いますので、はい、ぜひ、楽しみにお待ちください。それからあのまた11月で、3周年を迎えますので、はい、そちらでいろいろまたいろんな企画もやっていこうと思いますので、そちらの方もぜひお楽しみに、していてください。あの今後もどんどんライバルズエース盛り上がっていこうと思いますので、ぜひ皆さんで、楽しんでいきましょう。はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、ということでね、もう CM もね、もうバンバン流れてましたし、みんなね見てましたしね、ありがとうございます。本当に拡張カードの盛り上がりだけじゃなくて、ソロアドベンチャーの方も全然こんなアップデートされていくというのはね、もうファンからしても嬉しい限りだと思いますのでね、うん、皆さん一緒に楽しんでいきたいと思います。そしてですね、来月は改めまして半年ぶりの勇者杯オンライン3次予選がございます。うん、拡張カードとともにね、皆さんと一緒に盛り上がっていきましょう。それではまた次回の放送でお会いしましょう。さようなら。ありがとうございました。ありがとうございました。ツイートしてね。お願いだよ。お願いします。うん。